どうも、テンパです。問題。普段使う言葉の漢字表記をご存知でしょうか？じっくり考えたい方は動画を一時停止してお考えください。ちなみに、常用外の漢字を使うので非常に難易度が高いです。くしゃみは漢字でこのように表します。全然見たことない漢字ですよね。ちなみにこちら、くさめとも読むことができます。意味は全くくしゃみと一緒です。3月4月頃なんて特にスギ花粉が猛威を振るいますよね。私自身もスギ花粉アレルギー持ちなんで、非常に3月4月という時期がもう苦しい時期なんですよ。もう目、鼻、喉も全部やられて顔面くしゃくしゃになる時期なんで、なかなか大変です。そんなくしゃみという漢字、この子について詳しく見ていきましょう。こちらです。こちら、漢検1級配当の漢字でして、この子のフォルム、特に注目してください。なかなかに独特なフォルムしてませんか？そして18画もありまして、なかなかにヘビー級。そしてこちらの漢字、実は別の形態を持ってまして、こちらで書いてもいいんですけども、こっちの方ね、私書くときに無っていう部分あるじゃないですか。無っていう部分。この無っていう部分ちょっとね、忘れがちなんで皆さんも注意してください。そしてこの漢字の音読みは定位と読みます。どこで使うんだよって話ですよね。そもそも訓読みも、LINE とかでくしゃみが止まらないよ、だから薬買ってきて、でもくしゃみをこの漢字で書いたらおそらく伝わりません。皆さんは前触れもなく不意にバーンってくしゃみをした時に、バーンとは言わないか、ヘクシャンってくしゃみをした時に、なんか誰か俺の噂してねえかっていう風に感じたことありませんか？これを打定人の徳ありというのですが、この言葉に使われる漢字です。そして今回紹介した訓読みであるくさめ、くしゃみ以外にも花ひるという訓読みがあります。これ聞いたことないですよね、こんな日本語。ですが、この花ひるという訓読、これはくしゃみと同じ意味なんですね。ちなみに補足なんですけども、くしゃみは時速160キロから320キロほどのスピードが出ていると言われておりまして、こちらなんと新幹線の最高時速に匹敵するそうなんですよ。ほうと思った方は高評価、そしてちょっとした漢字の知識を今後も知りたいなという方は、毎週土日に当チャンネルで発信していきますので、チャンネル登録の方よろしくお願いします。じゃあな。